20ネーション初出演。サマールックに観客釘付け。ABEX が主催する野外音楽フェス、A ネーション2024が1日、東京味の素スタジアムで4年ぶりに開催された。9人組ガールズグループ、NiziUが初出演を果たし、ポップでキュートなダンスで会場を盛り上げた。フェス仕様のサマールックでステージへ登場。代表曲 Make You Happy で縄跳びダンスを披露し、会場は大盛り上がり。まこ23は、皆さんの熱気がすごいですねと興奮し、まゆか20は、今日は最高の夏の思い出を一緒に作りましょうと客席へ呼びかけた。ステージでは、新曲、Rise Up や人気曲、Take a Picture などメドレー含む全6曲を歌唱。リオ22は、小学生の時に1回 A ネーションに観覧に来させていただいた。私がこのステージに立つということで、すごく幸せでいっぱいですし、初めてのお客さんに会えて嬉しいですと感激していた。